高齢者が越後線、新潟駅です。大好きなドラムの夏の順に終点の新潟の出かけ駅に停車してまいります。途中の脇では11時11分、次の11時31分、終点新潟には11時57分の到着です。列車は6両編成で運転をしております。お手洗いが一番前の車両と前から4両目の車両の2カ所にございます。また車内が禁煙です。携帯電話は音が鳴らないようマナーモードに設定の上しないようにおやりください。車内マナーにご注意をお願いいたします。ではこの列車のドアは自動で開閉いたします。叫ぶ今日のエチュードから